インターハイ神奈川県大会ロードレース全国からえりすぐられたチームのてっぺん王者を決める戦い3日間に及ぶ過酷なレースの1日目は史上初となる3校同着時に心折れ自分自身に負けそうになってもゼッケンと誇りを背負いジャージに思いを込め前へさあ勝負だ箱根学園そして京都伏見かかってこい決めようじゃないか2日目の真の王者を行くぞ最後の勝負だはい上がれ深海あいえ石垣くん全速力で走れそんなにせくなよ御堂筋くんまだ先はあるんだちょゾンビかお前は悪いが今度は勝たせてもらうよだな総北1年今泉くんけどそれはうちも同じでね発狂しろ船はピッタリついてるあそらクランクに入るぞすべて離れるどうすじくさあ、ありがとう当たり前やこんなとこで転んでもろたら困る石垣くんは僕のアシストなんやからわかった三者三つ共へ上がる俺が先頭でこのクランクを制する最初にエースを切り離すのは俺たち総北だ250m! きっちり引いたぞ御堂筋クランク前で恐怖症はこのタイミングでエースを切り離すつもりだったのか勝利あらゆる手段を僕が欲しいのは勝利ただ一つあいつは本気だ見えろ御堂筋見えろ恐怖症られた背負うな今泉お前は十分な仕事をした金城さん託せ心金城さんお願いします俺の心を全力で預けます追いつけ順次来たか福富当然だ俺は強いそいつは厄介だ
勝つのは俺たちだ。俺はお前に感謝する。金城、目の前のこの状況に感謝する。敵だからこそ戦って出せる力がある。追ってる、いけるぞ。待った待った待った、前欲しいもんのためには全てを捨てる。勝利や。高校生活の最後を飾る一大イベント、まさに青春の1ページにふさわしい。はっ、何が青春だ。行きたきゃ勝手に行けば。今回の企画は服のため、箱根学園のエースとして主将として重責を担い、その重圧に耐え、これまで俺たちを引っ張ってくれた服に感謝を込めてねぎらいたいと思うのだが、チラチラ見てんじゃねえ。で、どこへ行くんだ。卒業旅行の定番といえばズバリテーマパークだ。めちゃくちゃ混むとこじゃねえか。並んでるだけで一日終わりそうだな。それはいかんな。ならば別の場所を探すか。せっかくだからもう少し遠出してもいいんじゃないか。海外か。あ、いや、これとかどうだい。あ、だったらこっちの方が。早く決めないと福ちゃん来ちゃうぜ。いっそ11にどこに行きたいか聞く。それではサプライズ感ゼロではないか。あ、これだ。選んだ理由言いづらくない。いいんじゃないか、楽しそうだし。大丈夫だろう、メインはこの美しい景色のようだしと思っていたのに。思ったのと少し違ったな。少しじゃねえよ、閑散としすぎだろ。まずいな。あ、服が怒っているように見える。どうする荒北。どうするったってよ。いや、あれはいつも通りだろう。分かりづれえな、鉄仮面。だから素直に定番ランドにしておけばこんなことにはならなかったのだ。俺のせいかよ。俺は好きだぞ、こういうの。おい、あ、いつまでそこにいるつもりだ。行くぞ。しょうがねえ。服に最高のもてなしをするため。行くか、俺たちのエースのもとに。ありがとう、全力で勝負してくれて。これで俺は心から笑える。お前もこの位置で重責と、そして自分自身と戦ってきたんだな。お前は強い、だが明日は負けんぞ。明日僕レースには出えへん。悪いけど僕京都伏見自転車部今日で退部する。あの。誰や。御堂筋くんも買い出しですか。上りでついてきた。御堂筋くん、あの、一つ聞いてもいいかな。ダメや、気安く話しかけるな。前からすごく気になってたん、ことがあるんだけど。ダメや、言うとるやん。ザクザクって言ってるけど、アニメ好きなの。ずっと僕一人でアニメの話する人いなくて、一人で通ってたんだ、秋葉に。
そんなに勝負したいんやったらやったるわ。勝負？薬局までや。お前が勝ったらじっくりアニメの話したるわ。うん、加速についてきよい。しかもキモい。笑うとる。なんやこいつ。笑うとる時の方が圧倒的に早いやないか。やっぱり早いね。聞きたいことがある。あ、はい、何でしょう。さっき勝負してる時笑うとったんは、勝ってアニメの話をしたかったからだ。アニメの話もありますけど、ついついなんです。自転車乗ってると、特に誰かと一緒に走ってると、楽しくなって笑ってしまうんです。楽しく、それで笑うて単純すぎるやろ。キモ。どこや、御堂筋。御堂筋！どんなにお前が二日目ボロボロになっとっても、俺がゴールまで連れてったる。せやが。石垣さん！あかんや。石垣。スタートで待っとかな。君は僕のアシストなんやから。御堂筋なあ。ええ天気じゃのう。インターハイのルールは単純でええのう。途中何があってもどうやっても今日3日目先頭でゴールしたもんが勝ちじゃけんのう。インターハイ3日目最終日、2日目1位2位3位の選手がスタートラインを駆け抜けていきます。続いてゼッケン4番箱根学園新海選手、東北高校1年今泉選手、少し遅れて京都伏見の石垣選手です。続いて最初のグループです。行って最後や、決まるで小野田君。交渉成立だよ、メガネ君。やあ、坂道君。うちと一列になってる。へへ、協調だよ。目的が同じ、あるいは敵が同じ場合、チーム間の垣根を越えて協力し合って走る。一緒に走る？協調。集団は人数が増えりゃ増えるほど速度が上がる。みんな、今日は最終日じゃ。何もためらうことはないぞ。わしらの目的は一つじゃ。奴ら、わしらが絶対追いつかんと決めてしもうとる。奴らに集団の速さを味合わせてやろうや。どうしたの？マナミ君。いや、ちょっと気になる感じがして。うなんか、荒れそうだなって。嘘。え、天気？いや、違う。もっとじゃ、もっと速度上げるんじゃ。すべてのカーブの先には先頭の奴らがおると思え。追いついた、先頭。息が上がってるね、今泉。限界か。ここは先頭、最もゴールに近い場所だ。戦場だよ。動く。金城さん、箱がく動きます。やはり仕掛けるか、福富。坂道くん、
後ろ。荒北さん、すぐ来ますよ。つうか何てめえさっきからこそこそやってんだ。オーダーとか漏らしてんじゃねえ。フランク。こいつは正直想像してなかった。すごい数だ。ちっ、くそ、つえ、ハコガクと総北に食らいつけ。広島呉南町宮、あいつか、あいつが。荒北さん、このままでは飲み込まれます。くそ、福ちゃんのオーダーは。ちっ、しょうがねえ。泉だ、とうとう連れてけ。荒北さんは、この集団コントロールしておくらす。おめえら是が非でも福ちゃんに追いつけ。この状況を読めなかった俺のミスだ。疲れるぜ。荒北さん、荒北、おだだけ列から出たらあかん。捕まれ、ナルトくん。小野田くん、離れたチームと一瞬で取り残されたとか。総北のクライマー君、お前ほんまに持ってないの。なんば急にまとまっとっとか。広島はお出かけでもすっとか。ああ、お前ら捨てて戦闘までの。もう用済みじゃ。戦闘に追いつくんは広島6人だけじゃ。飛び出した。さて、わしらはとりあえず逃げた獲物でも捕まえちゃるか。広島来ますね。あの人はみんなを混乱させて気持ちを揺らして壊す人だ。ダメだ、あの人だけは絶対に行かせちゃダメだ。すいません、今からあの人を追いかけたいんですけど、あの、協調しませんか。ああ、もう俺は。すいません、協調しませんか。そんな足残ってねえよ。あの、無理だよ。早くしないと。早く。あの、前を追いかけたいんですけど、僕と共闘しませんか。あ、てめえ細メガネじゃねえか。箱根学園の2番の人は。何がんくれてんだ、こら。ああ、いえ、僕の苦手なタイプだ。でも、お願いします。僕と一緒に共闘して前を追いかけてください。うっせえ、なんでてめえと走んなきゃなんねえんだ、バカ。ほらたった今、広島野郎に出し抜かれて一杯食わされてアタックしてんだ。てめえの遊びに付き合ってる暇ねえんだよ。バカ、なんで集団に。どけ、邪魔くろ。なあ、てめえ、まだ諦めてなかったのかよ。お願いします。追いつくためなら僕は何でもしますから。なんだこいつ、なんでこれ。けどこいつちょっとだけ乗ってやるよ、協調。引け。はい、追いかけんぞ。はい、ありがとうございます。ハコガクと総北が飛び出したぞ。どうかしましたか。ああ、もう一人連れてくやつがな。やっと来やがったか。やあ、坂道くん。マナミくん。三人ならきっと3倍の速度で追いつくよ。うん、行け、細めがね。はい。ああ、なんだ、もう限界か。
全開で走っていいですか？全開？荒北さん、彼、もっと回しますね。なんだこいつ、ケイデンスを上げるのと同調して匂いが変わる。こいつの匂いは敵をかっくってやろうって欲がね。純粋な匂いだ。期待以上だ、小野田ちゃん。今度は俺の番だ。変わるよ。うん、ありがとう。楽しいね、坂道くん。うん、坂ならもっと楽しいね。おいこら、一年坊主。さあ、平坦じゃおっせんだよ、クライマーってやつは。見せてやんよ、王者箱学のエースを過去何度もゴールまで運んだ箱根学園ゼッケン2番の引きってやつを。空気の感じが変わった。落とされんなよ、地面ボーズだ。当たった。すごい。見えた。広島ですか。そいつは残念賞だ、小野田ちゃん。小野田くん、牧島さん、田所さん、ナルト君、泉だ。てめえが引いてて広島に抜かれてんじゃねえよバカ。すいません。でもよかったです、また合流できて。合流しないんですか、荒北さん。小野田ちゃん、ほら匂ってんだろ、臭い匂いが。止めらんねえんだよ、こんなところで。死刑んだよ、燃えるんだよ、うずうずすんだろ、敵かっくらってやろうってな。なんでじゃ集団に取り込まれたはずのお前らがなんでここにおるんじゃ。そうだ、俺が見たかったのはそういう顔だよ、待ち見や。加速じゃ、箱学振り払え。おー、里崎一周の目いっぱい引っ張れ。逃げらんねえんだよ、ドブ待ち見や。俺に食われて、てめえはここで終わりか。みや、観念せえや。あれやらんと、こいつは引き離せんで。戦闘つくまで取っときたかったんじゃが、これは。あの人、空気が変わった。悪運だけでここまで来たと思うなよ、箱が食う。なんだ、あ、こいつ。早い、こいつゼロスタートが異様に早い。来いや、さっさと決着つけようや。わしが噛み殺しちゃうわ。なあ、マコガクの！ああ、血が出てます、荒北さん！てめえ！やれや、お前も頭突き。ゴング代わりじゃ。マコガクを血に落とす勝負だ！後ろ引き離せるぞ！ハプガクハプガクドブ王者ハコガク、これで終わりじゃ。やった、なるほど、そっちか。ドブ王者ハコガク、落ちろ落ちろや。荒北さん、僕にできることがあれば何でも言ってください。さあ、だったら黙ってついてくんな、てめえらのやることだ。俺は箱目って言われてんだよ、くちゃに。出たー、ふむちゃん、ペットじゃ。この狼完全に噛まれとる、敵じゃないぬ。今年の箱書きはひっくり返してやるんじゃ。
去年のあの日よ、第二ステージのあの痛みよ、今ここで。なんで笑うた。わかるぜ、その気持ち。俺はおめえみたいなタイプ嫌いじゃねえ。何がわかるんじゃ、お前みたいな憧れのエリートに。そっくりなんだよ、昔の俺に。がっついてて、イライラしてて、目につくもんに飛びついて、昔のことにこだわって、ちまっちまったもん引きずり出して、蒸し返しちゃ他人に当たんだ。待ち見や、俺は全部の力使って前に進んでんだ。おめえが前見て全力で走ってりゃ、今頃俺たち博学を脅かすくらいの弾になってたかもな。認めた。一瞬わしがあいつに、あいつの走りに。なわけないじゃろ。わしが一度噛みついたら離さん。くれの刀剣じゃけ。勝つんじゃ、わしが。ハコガクに、わしが、わしが。くそ、なんか言うとる、聞こえん。レース終わったら一緒に飲もうぜ。ベプシ、おごってやるよ。俺が強えよ、お前。そう、追いかけよう、ミア。戦闘まで追いつけ、まだ勝機。やめえ、言いたい。気力、体力、闘争心、今持っとる力全部出して負けたんよ、わしら。悔しいが、奴の言うとった通りかもしれんの。見えました、戦闘です。ちいと遅くなった。シギちゃん二人きっちり運んだぜ。荒北さん。まあ、荒北さんがいなかったら、その後ろの集団からも飛び出せてなかったと思います。あと広島は強調してんだ、足りめえだろ。けどそいつはここで終了だ。こっからは敵同士だぜ。あんま慣れんなよ、小野田ちゃん。はい。いちいち注文きつすぎなんだ、クちゃん。おう、お前ならやれると思っていたからな、荒北。はあ。おう、見ろ、後ろから上がってくるやつがまだいると。置いてきたのかと。バーガー、あいつらが落ちる玉かよ。待たせたな、金城。シュー。チーム6人全員揃ったで。揃った、取るぞ総合優勝。箱根学園始動だ。わけでテーマパークを満喫するための心得、その1、日常を忘れるべし。これさえつければ誰しも夢の国の住人だ。って住みたかねえよ、こんなもんつけて歩けって。冗談じゃねえ、だいたいお前はいつもと大して変わんねえじゃねえか、ズリーだ。はあ、この違いがわからぬとは甘いな、ラクタン。登れる上に旅行もしきれる、加えてこの美形、そして光る、動く、天は俺に難物も突きけよ。荒北、これはロードレースにおけるジャージも同じ、なければ裸でレースに出るようなものだぞ。裸の方がマシだよね。ではこうしよう、これはロードレースにおけるゼッケンも同じ、つけなければ参加資格がないと思え。ジイチはどうす。おお、口の中よ。どうだ。オーケー、ジュイチ。オーケーじゃねえだろ、福ちゃんまでやんのか。予想以上だな。よし、記念撮影だ。撮んのかよ。当然。テーマパークを満喫するための心、その2。時は全て一瞬、ならばその一瞬を忘れないように心に、そして写真に刻もう。
おい、ジイチ、取るぞ。よっしゃ、行くぜ。テーマパークを満喫する。なんだっけ、心得。はい、その3、大声出してストレス発散。テーマパークの絶叫王者っつったらやっぱジェットコースターだろ。乗れよ、福ちゃん。俺がゴールまで運んでやんよ。王者にしては可愛らしいな。せっ、これしかないんだからしょうがねえだろ。はっ、振り落とされん。よっ、意外にあるじゃない。まあこんなものだろう。いやー、面白かったなあ、ジイチ。ジイチ、ジイチ、福ちゃん。石垣君、今日は3日目、最終日。しかもレースは残り半分。本当の意味でのサバイバルや。ゴール前まで生き残るのなんてほんの一握りや。見とき、今一番生きのいいやつほど落ちてくよ。3年か。短いようで長かったぜ。そろそろ俺の仕事も終わりだな。次回変われ、インターハイラストステージだ。博学は俺が引くぜ。さっきまで広島とバトって仕事してたつのに、基盤じゃねえか荒北。最高潮なんだ。アドレナリン出まくりだよ。このままエース積んでゴールまでだって言ってやんや。ララ、やっぱりすごいです、荒北さん。わかったぜ、福ちゃん。確かにインハイラストステージの戦闘は半端なく気持ちいい。マジで。なあ、福ちゃん、俺は十分やったろ。濃密な3年間だったぜ、福ちゃん。俺はお前にだけは褒めてほしいんだ、福ちゃん。ああ、ヤスト、お前は最高の走りだった。ヤスト、お前なしではこのチームは成立しなかった。最高の走りだった。来た、先頭ハコガクだ。総北離されてるぞ。 100m、 いや 200m だ。 200m。 上等や。すぐに追いついてやるよ。俺が引いて。なっ、お何しとんねん。しかしここはワイが引く。お前は小さい。田所さんの風よけには吹雪だ。お前かて金城さん引いて疲れとるやろ。休め。黙れ、ここは俺がやる。なるか、今泉。何やってんしょ、一年。なら、せーので行くで。本気出せよ。せーの。うわ、
人が引き始めてから加速したぞ。あの3年の皆さん、ここまで連れてきてもらってありがとうございました。小野田、僕たち限界まで頑張りますから、インターハイ最後絶対勝ってください。運んだれ、ワイヤのジャージ。俺たちができる限りのことをするんだ。待ったらかい。待てよ箱がかる。加速だ泉だ。はい福富さん、アブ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 。アンディ、フランク、聞こえているよ君たちの悲鳴だけど引く。アブ、ハコガク加速。そんな、あっちゅう間に500メートル以上の差が。皮脂、筋肉が、限界を超えた筋肉が鉄のように硬くなってきしんだ。こうなるともう痛みは感じない。意志だけが路面をすごい速度で走っているような。肉体はそれに1ミリの誤差もなく突き従い、走ろうというイメージを 100% 具現化する。これは速いんだけど、それはもう終わりが近いことと同義なんだ。総北引き離しました。泉だ、泉田さん。あとは頑張ります。任せてよ泉田。新海さん、悔いはない。心から言います、僕はあなたと走れて今とても誇らしい。総合優勝取ってください。アトレ学園。泉田、よくやった。松毛君、今泉君、鳴子君。あ、分かっとるかな。話されたんなら追いつきゃええだけの話や。ショートローテーションで行くぞ小野田。20秒ごとに先頭交代だ。うん、死ぬ気で回せ。最後の役目や、見せるぞ全力。うん、運ぶぞ俺たちのジャージを。下がる位置で。よくやった。今下がるって。小野田、鳴子、今泉、最後のオーダーだ。ペースを上げて箱学との差を詰める。そして山に入る手前でチームを切り離す。待ってください。金城さん、ワイはまだ走れます。ワイはまだ全力出してません。ナルコ、お前ならわかるだろ。今は全力かどうかは問題じゃない。たった2つ、敵に追いつくかそうじゃないかだ。俺が繋げてやるよ。おらおらおら、もっと上げるぞ田所。他の者は振り落とされるな。はい。山の手前のこの平坦で何としても追いつけ。6人の意志で捕らえた箱分け。来た、振り切れ深海。オーケー、中止。並ぶぞ田所。タダコロ、なんだ。一歩一歩は積み重なり積もる。その重なりが結果だというのか。全力で引け新海。箱学、なんやあのアホみたいな加速は。差が広がってるぞ。箱学4番速い。変わる金城。金城、おめえはしばらく足休めてろ。ここからは俺一人の力で追いつか。田所っち、さっき
言っとくぜ。ありがとよ、三年くん。うぅぅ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 酸素足んねえ、いくら吸っても足んねえ。分解しそうだ、足もげそうだ。けどチーム引っ張る最後のゴールだ。ペダルを踏め、俺は田所ジン、根性だけは誰にも負けねえ。おっさん、この最後の兵団がスプリンターの俺にとってのゴールだ。山まで残り 500m。 クソかっこいいっす。並ぶ、うらすげえ。緊張、マキシマ、約束果たしたぜ。最高のポジションまでジャージを運んだぜ。頼むぜ、ゴール。山田、誰が出る？エースクライマー、堂々のジンパチ。1年生クライマー、真波山岳。昨日の覇者、福富純一。総北は、うん、おい、緊張、出るっしょ。おい、ど2人出た。おい、なぜ今なんだ。なぜ動かない。レースは終わった。俺が全てを台無しにした。嘘だろ、金城。なんだこの湧き上がるようなプレッシャーは。大丈夫ですか、金城さん。頭痛いんですか。あの前に倒れたら支えろって言ってたので、それで声を。そうだ、俺さえも忘れていた。このジャージは6人全員のジャージなんだ。1年マシマ、よく聞け。今からオーダーを変更する。そしてこれは絶対に完成しろ。マキシマと共に山を登れ。そして誰でもいい、このジャージをゴールに誰よりも早く叩き込む。しょー、チャンスは一度だ。絶対に逃すな。探せ、掴め、引き寄せろ。敵は箱がく最強の布陣だ。だがやれるはずだ。俺と田所の思いも持っていけ。成長しろ、まだやれるはずだ。今泉俊介、鳴子小吉、まだ目立ち方が足りないんじゃないのか。小野田坂道、役割はある。ゴールまでだ。絶対に諦めない。それがチーム総北だ。はい、くしょう。諦めない走りか、来たか、総北。それがお前が選んだチームの形か、金城。テーマパークを楽しむために、その4だな。せっかくの開放感なんだ。こうして外で食うのもいいもんだろ。うん、そろそろいいかな、食う。ああ、頼む。早い。
てめえ肉ばっかじゃねえか。好きだろ。まあ食えよ。バキュン。出た。深海。坊主。残さず食えというあいつか。箱根学園最速の男、深海。よかろう。いただきます。いただきます。じゃんじゃん食べてくれ。ビクター、野菜もちょうだいよ。お前のペースで食えるか。やっばあつジン君、また並ばれたな。言うぜ、深海。いい勝負だった。お互いにね。追いつくのか、総北は。おう。うちは完璧な布陣だ。作戦は？ねえな。多分金城が出れなかった段階で、俺たちはやり尽くした。あとは成り行きで。アバウトだな。それがいいんだよ。あのバカには特にな。どうかんかい、うらー。ワイが何話のスピードガン、そーっと天才ロケット、ナルト触手や。あの赤いやつ、このシャドウものともしないで登ってくぞ。ほなみんな、そうゴール、もっと派手に景気よく頼むで。すごい、ナルト君、お客さんを。確かにすごい走りだ。だが大丈夫なのか。このままだとナルコは失速する。ナルコはスプリンターだ。勢いだけの全開クライムは長く持たない。ナルコ君。そのセリフまっとったで、スカシ。お前ほんま派手好きの意味分かってへんな。ヒーローの必殺技はみんながピンチの時に出すもんやろ。必殺技？こいつがナルト焦点自社開発アームストロングクライムや。乗ってけ小野田君、スカシ、マキシマさん、箱学行きの最速特急ナルコ号や。すごい、ナルコ君スピードが上がった。知っとるか、ガス欠寸前の体は軽くて速いんや。ナルコ君切れてる。あいつ走りがヤバい。代わりよナルコ君。下がれナルコ。一応張るなナルコ。おいおい、しかし、そりゃ誰に撃たるんや。ライワンダルコ小吉やで。無事。そんなもん張ってなんぼやろ。くそ、あかん。視野狭なってきた。限界追い込みすぎて脳に酸素足りんくなるっていうあれか。あいつ、目が！くそ！頭クラクラしてきた。けど、足は動く。作戦は見える。こいつをたどれば繋がっとる。前の敵に！ナルコ君、僕が引くから。小野田君、アホか、心配しすぎや。ライがリタイアするとでも思ったのか。はじめに約束したやろ、スカシと3人でトップゴールするて。ゴールまで行くっちゅうね、最速でや。ナルコ君、目が。けど一つ頼み聞いてくれるか。わい、スプリンターやから、ほら、山苦手やろ。きつくてつい頭下げて走ってまうから、後ろから見て、次のカーブ
右か左か言うてもらえるか。そしたら絶対ハコガクに追いついたる。でも頼んだで小野田くん。50メートルくらい行ったら左。やーらー、ハコくん、ハコくん、しばらく待ってくん。小野田くん、成長したな。右、頼むで、ワイらのゴール。大きく左カーブ。見えんけど、わかるわ肌で。このカーブの先におる、おるんやろ。ハルコくん、見えた、見えたよ、テント。箱根学園だ。そのびっくり顔は見たかったわ。すまなかったな。しかし小野田くん、わいが言い出したのにだ。約束守れそうにない。頼むで、しかし小野田くん。ナルコくん、ナルコ、カッコつけすぎなんだよバカ野郎。三人一緒にトップでゴールするなんてへそらごとみたいな約束、一番よ守りたかったんだろうおめえが。だったらやってやろうじゃねえか。ならば聞かせてもらおう。金城の代わり、エースはどいつだ。総北のエースは俺です。ここから先は最後の上り、最終ゴールまで残り15キロ、最後の勝負どころ、富士あざみラインだ。勝負です、福富さん。総北から一人飛び出した。今泉君、俺は福富さんみたいにフェイクはやりませんよ。独走します、そしてゴールします。残り15キロ飛びます。このまま単独で登りきることは無理。いや、それをやる気か今泉。俺が出る。力の勝負をして勝つのはどういうやつだと思います。簡単ですよ、強いやつです。なんだこいつ、またアタック。あくまで独走にこだわる気か今泉。まさかいきなりエースが飛び出すとは想像してなかったっしょ東堂。くそ、初めから総北はそういうつもりだったのか牧ちゃん。いや、俺も想像してなかったの。できるわけねえのさ、考えもつかないからだ。15キロも残しての無謀なアタック、最終日上りだ。ましてやインターハイは大事なレースだ。頭に刷り込まれてる。大事なレースのラストゴールは最後の最後に決めるって。俺もお前も福富もだ。くっそ、くっ、行かせないっしょ。どけ邪魔だ、マキちゃん。どけ。勝てる。今このままこの状況が変わらないのなら、俺は優勝できる。はい、174番リタイアです。選手来ます。皆さん道を開けてください。あとは頼む。また来たな。京都隅だ。大丈夫か君。おい、水持ってこい。冷えたタオルも。御堂筋、頼んだぞ、俺たちのジャージを。見つけた。待て、おい、将、お前はとっくに後方へ沈んだんじゃなかったのか。京都伏見御堂筋。いいぞ。おい、丸見、
上には総北一人、今泉だけ。坂道だよな。あいつは登れるやつだが、今みたいな攻防にはついてこれねえ。あの、僕もあの前を追いかけた方がいいですか。そっち、牧島さん。バカ野郎、決まってんじゃねえか。ああそうだ、ここから先は何も残さなくていい。エースを守れ。今泉と二人で俺たち総北のジャージを、近所の田所の鳴子の俺たちのドリーム、一等最初にゴールに叩き込め。はい、やろうよ勝負。前のエースのとこまでどっちが早いか。ええ、乗ってる。どっちにしても目の前の全員を蹴散らさんとゴールにはたどり着かへんのやから。どっち前出た。はや、マナミ、条件つけようか。エースまでたどり着くこの勝負、負けたら勝った方をゴールまで追い抜かない。これとや。面白そうだね、それ。ギリギリじゃないか。ここで来る。気持ち悪い加速したぞ。なんや、羽、一瞬羽見えたわ。悪いけどこの勝負俺の勝ちだ。うっけー、マジ早ー。それがとっておきか、とっておきか。ねえ、やべー、こんな感じ。ゴールまで残り9キロ。ずっと一緒にいてくれた牧島さんはもういない。一人だ、一人なんだ。僕は強くならないといけないんだ。強くなれ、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 強くなれ。牧ちゃん、御堂筋のフィジカルと判断力、マナミの一級の途端に遅れて飛び出したメガネ君が追いつくと思うか。当然だ。あいつは振り返ったり立ち止まったり器用じゃねえけど、一歩一歩確実に登る男なんだよ。メガネ、なんで君がそこにいるの。坂道くん、着いた、追いつきました。マキシマさん、なんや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 、東北メガネ、お前は。マナミくん、御堂筋くん、追いつけて嬉しい。だけど僕は牧島さんにエース守れって言われた。みんなにジャージを託されて、ゴールを今泉くんと二人で取ってこいって言われたんだ。だから御堂筋くん、僕は君を止める。そして絶対にエースのところへは行かせない。少し分かりやすくなったわ。要するにちぎればいい。いいことやな。絶対止めれ、御堂筋。絶対に。ここは居合のラスト、残り一桁やぞ。因果はガラーキや。下手やな、ラインドリー。さあ、ガメージ張り付け、絶対張り付け、張り付け、張り付け、張り付け。張り付きすぎて道見てなかった。止まれ。
止まれ止まれ。すいません、通りません。僕しかいない。今この状況を何とかできるのは僕しかいないんだ。見えたでーす。ええー、か、先に福富君に並んだ方の勝ちや。まだ坂道届け。すげえ、後続が追いついた。残念、一戦横並び。先頭集団5人だ。残り5キロ、楽しみだよ坂道くん。今泉くんに言わなきゃ、これだけは。今泉くん、今泉くん、本当にあのごめん。僕はエースを守れって言われたんだ。なのに僕は御堂筋くんを止められなかった。今泉くん、本当にごめん。呆れたぜ、お前って男には。ここは戦闘だ、インハイの最終戦の。そこにお前は後続から飛び出し、登り他の奴に遅れることなく追いついた。たった今、とんでもなくすげえことしてんのに、最初に言った言葉がごめんかよ。そこはどうだ、来てやったぜ、感謝しなって胸張るくらいでちょうどいい。謝るとこじゃねえんだよ、バカ野郎。よく来た小野田、いや坂道。今泉くん、お前もゴールを取れ。僕がゴールを尽くすぞ、俺たちの全力を。行くぞ、この道の果てのゴールに。ベベベベベベ、いいよ泉。御堂筋くん早い。反対側ガラ空き。このままゴール取ったら。言っただろ、御堂筋、行かせないんだよお前は。やってみろ、何度でも。その度全て止めてやる。友情の力言うやつか。肩殴り合って士気高まって力も増した言うか。御堂筋くん、内側から。しまっ、御堂筋くんが前に。坂道を立てる。一人やったら止められたんやないの、舞台泉くん。キーボー今泉くん。心配すんな、取り返す俺が。だからお前は絶対ついてこい。うん、キモッキモッキモ。俺は派手好きな真っ赤な野郎に、やるときはとことん派手にやって限界まで走れって教わったんだ。地味なメガネの男には、壁ができたら突破するだけだって教わった。え、俺はそんな馬鹿げたすげえ奴らがいなかったら、ここには立っていない。はあ、何言うとんの、それ友情の話。そんなに友情が大事やったら手繋いでゴールせえ。
繋いだ手を掲げてゴールする。赤い髪の野郎が描いた夢は実現できなかったけど、そいつは力になるんだ。積み重なった思いってのはこういう時に背中を押すんだよ。見せたりは僕の真の姿を。君にはここで落ちてもらうから。引き離すつもりかよ。切れるとかじゃなくて、フレームならすぐにはいかねえ。ゴールまでなら走れる。俺は勝つ。勝つんだよ。ノビラ。もっと結晶化して、すべてを捨てて一つに結晶。出る。前、前。世界の全てをぶっ潰して羽ばたく男、御堂筋明君や。何があっても前に進むんやで。ドラク前だ、後ろめ。すげえ。なんや、なんやこの景色。ケツ、あいつのケツ。黄色い色は幸せの色、レースの色、抜け殻になる寸前、出し切った時の色。あかん、すぐ勝利。左足が終わったんやったら右足だけで回せばええ。目の前の舞台泉を抜けばええだけや。お前には未来がある。結果は必ずいつか報われる。キモ、石垣くん、ほんまにキモすぎやわ。落車。出し切ったのか御堂筋、すべてを。フレームは力が逃げてるが、なんとか持つ。こうせ。やあ、やっと追いついた、今泉くん。俺たちは強い。
ともなく加速する。それは動きにロスがないから。疲れた敵は気づかない。いや気づくから、お前うっせえから。気づいた時には俺は彼方だ。ロッハッハ、あんな想像しいやつに抜かれた。よし変われ荒北。変われじゃねえよ、距離開けすぎだろ。もっと回せよ福ちゃん。だが見ろ荒北、敵がチラチラ見える距離だ。燃えるだ。ああ燃える。ああゆらゆら前走ってんじゃねえぞ。今度は俺が回すよ、ジンパチ。ああヤスト、ああ箱根の直前にさ、鬼が出るって噂知ってるかい。死ぬかこいつ。箱根でも直線でもねえのに。エロ、アナミ。アナミ。ついたな、勝負。俺たちは王者だ。なんだ、この湧き上がるようなプレッシャーは。前へ、前へ進もうとするプレッシャー。手に汗を、俺が。なぜ笑っている、総北。お前ならきっとついてきてると思ったぜ。分かれ坂道。176番、こいつが。分かってるな。分かってる。前を走ってるマナミを追えるのはお前しかいない。手の震えは自分で止めろ、仕掛けるポイントは自分で判断しろ。お前は一人しかいない。だが心配するな、このジャージの背中には俺たち総北全員の意志が込められている。登れ小野田坂道。登るよ今泉君。先頭は誰だ。残り 2.5 キロ。今泉。はい。俺たちは戦況を読み、最高のタイミングで最良のクライマーを出した。それさえも読んでいたのか。いえ正直びっくりしましたよ。予想できなかったっす。けどあの際でよくわかんないっすけど、信じてたんです。俺あいつがついてきてることを。俺があいつについてこいっつったんで、したらあいつ分かったっつったんで。それだけ信じて預けて任されて全力で走る、そういうシンプルな戦略だったみたいですよ、総北は。俺も今気づいたんです。それってロードレースそのものの面白さだったんですよね。すごいケイデンス、今までで一番回してる。でも風、これならどう。それ、なんだ、ケイデンスだけで回れ回れ回れ。抜いた、東北が白枠を抜いた。ごめんマナミ君、僕は行くよ。任されたからジャージを届けるのが僕の役目だから。いや待ってよ、走ろう。もっと出し切るまでさ、出ないともったいないだろう。一瞬で追いつかれた。流行る、前に出た。アナミ君もケイデンスを上げ、上りでギアを上げた。ごめん、俺頂が近づくと
心流行っちゃってギアが自然と上がっちゃうんだ。ギアを上げるたび羽が見えるよ。最後のゲートが山頂が欲しい。9段目また加速した。山頂は誰にも渡さない。もう一丁10段目動かない、踏めない、限界ってやつ。いや、いけるはずだ。俺が今、いけるって感じてるんだから。コロさん、金城さん、ナルコくん、牧島さん、今泉くん、みんなに託された、みんなで繋いできたジャージ見えろー見えた、見えた、見えたよ、まなみくん。何、君、坂道くん。回る、回る。心臓も痛くて、足もギシギシいってるのに、足が回るよ。まなみくん。近づいてる。追い上げてる、総北くん。追いつく、追いつくんだ。まなみくんのところに、早く。おい、着いたよ、まなみくん。すごいや。ボロボロだけど、体バラバラになりそうだけど、やる、勝負。このつづらの先、道の終わりにある大きなゲート、そこを先にくぐった方が勝ちだ。うん、やる、競争しよう、まなみくん。動けよ、持てよ、足。心臓はゴールまで動いて。ゴール、ゴール、ゴールする。見えた、この距離、山頂を、ジャージを取れ。坂道、取れよ。総北スパート、お願いします。牧島さん、行け東堂。その中から決まるぞ、最終日の3位が。取れ、当然だ、そのために上がってきたのだから。シュー、行けしょ坂道、お前のやり方で突破しろ。おのだー、回せー、まなみは総北高校。
3日目富士の山岳ステージを制したのは176番小野田孝道選手。みちくん、まなみくん、出し切ったよ。もう何も残ってない。おめでとう、勝つだ、君の。あれ、やば、手上げる力も残ってないや。実は僕もごめん。君と、うん、走れてよかった。男4人で観覧車って寒すぎんだろ。そういや夜になってちょっと冷えてきたな。そういうことじゃねえ。観覧車でイルミネーション、これなら失敗のしようもあるまい。この旅行本当に福ちゃんのためになってんのかよ。もはや挽回のチャンスはこれしかないのだ。俺たちが楽しめば11にも伝わると思うけど。お前たちに言わなければならないことがある。怒ってんのか福ちゃん。けど元はといえばこいつが。なんだと、俺が悪いというのか。まあまあ二人ともどんまい。手前が言うな。ありがとう。ああ新海、箱根学園のゼッケン4番、よく戻ってきてくれた。お前は史上最強、最速のスプリンターだ。東堂、お前以上のクライマーはいない。早く、そして美しい登りだ。まさに山神の名にふさわしい。荒北、お前の野獣のごときゴールへの執念には感服する。よくチームを、俺を運んでくれた。俺が首相を全うできたのはお前たちのおかげだ。礼を言う。よせって福ちゃん。いや、なんか照れるな。なんだ、改まって。したいって思いながら過ぎた。パッとしない日々は無駄じゃなかったのかな。ありがちな未来にひどく落ち込んだり、さりげない仕草で立ち直ったりして、綺麗な思い出も少なくないから、ふと
Night.